さんこんにちは、ともかです、私は今羽田空港の国内線ターミナルに来てます、今から北海道の札幌へ、旅行に行ってきたいと思うんですけど、今回は、グルメをメインに撮っていこうと思うので、いろいろな、美味しいご飯をたくさん撮っていけたらいいなと思います。ということでぜひ、北海道へ行く際の参考にしてみてください。ということで動画スタート。今からこの飛行機に乗ります。飛行機の機材はこんな感じで新しい目です。ホンテッドマンションもやってる、エレメンタルもやってる。無事新千歳空港に到着したので、これから JR で、札幌駅まで向かいます。札幌駅に到着です。今からホテルにチェックインしに向かいます。普段は札幌駅到着したら地下を通ってホテルに向かうんですけど、今回はねイルミネーションやってるので、外の景色を見ながらホテルに向かいたいと思います。めっちゃ綺麗ですね。なんか札幌到着してから空気がすごい冷たいのでめっちゃ来たなって感じます。あー冷たい、空気がめっちゃ冷たい。でもこれが北海道来たって感じですね。そして駅のイルミネーション綺麗です。駅が白い大通りまで向かう道はこんな感じで、ツリーに木にライトがついてイルミネーションしてます。赤レンガテラスの前もこんな感じでイルミネーションしてます。そして真ん中で雪が積もってます。でここまっすぐ、今ちょっと夜なんで暗くて見えないんですけど、あの道庁が見えるんですよね。今工事してて2025年に工事が終わるのかな。雪はだいぶ溶けてるんですけど、こうやってまだね残ってるところも結構あります。滑りますね。ホテルが見えてきました。はい、ということで、今夜から2泊するソラリアホテル西鉄ですね、到着です。前回、今年の2月にも宿泊しているので、詳細はぜひそちらを見ていただければと思うんですけど、本当にリピートするほどね良かったホテルなので、またこちらにお世話になります。はー、あったかい。あ、前回フロントにアメニティ置いてあったけど、今回はここに置いてありますね。そしてこんな感じの、フロントロビーになってます。めっちゃ綺麗。ということで、チェックインが終わり、今からお部屋に向かいます。今回のお部屋は931です。あ、なんか前回とちょっと違う気がする。トイレは別。あ、でも同じかも。あ、あれだ、机が違うかも、椅子の感じが。でもやっぱり相変わらず綺麗だね。前回泊まった時はここは椅子と机だけだったんですけど、今回はソファーみたいな感じでついてます。じゃーん。ということで、札幌大通公園のイルミネーションにやってきました。毎年若干は変わってる気がするんですけど、4年5年前に来た時とあんまり変わってない気もします。めっちゃ綺麗。たぬき工事にやってきました。ということで、今日の夜ご飯場所はここの7階の、ウォンタナにやってきました。ということで今夜はこちらのウォンタナで夕食を食べたいと思います。ビールにこんな感じでイラストが1杯目だけの書いてあります。はい、お疲れ様。桃ジュースです。美味しい。ポテトフライじゃない。
残儀。待ってくれるな。新築セット。ご主盛りでーす。さつま揚げ。ベーコンでご用意ます。あ、そうですね。どんな感じ？なんかフルーツジュース飲んでるみたいな。へえ。なんか。それが雪の校舎。雪の校舎。そう、めちゃめちゃ美味しい。これめっちゃ飲みやすい。秋田のお酒って言ってたね。秋田、そうだね。純米銀座。次。純米辛口。安倍缶。結構スーッと入ってくる感じで、そんなに癖はない感じかな。次、フレップやってる。日高み。ちょっと色も若干濁ってんだね、わかるかな。お姉さんが一番好きな普通のスーッとした日本酒と、なんか濁り酒、要はドブロクみたいの間みたいな感じ。ちょっと炭酸だ、これ。炭酸？へぇ。あ、大丈夫です、ありがとうございます。はい、ということでごちそうさまでした。今、居酒屋行ってきたんですけど、ここのお目当てはカニクリームコロッケだったんですが、もう今日の分は品切れになってしまったということで食べれませんでした。なのでまたリベンジしたいと思います。でもどれ頼んでも全部美味しかったので、ぜひ行ってみてください。ということで次の居酒屋に向かいます。吉、こんな感じでおでん屋さん。すごい寒そうだけどすごい雰囲気良さそう。こんな感じで雪降ってなかったら良さそう。有料入れた。でたらめ。空いてるかな。乾杯。ジンジャーエール。ガッとこもちししゃもの卵入れてます。ラーメンサラダです。中に温玉入ってるらしいです。そんな感じだよ。わあ、温玉ラーメン美味しそう。美味しそうね。美味しい、ね、美味しいね。本当に味がいい。うん、はい、どうぞ。ザンギちゃんと切ってくれてる、ありがたい、うん、ね。そしてこのマヨネーズを5往復1個にということで、2個頼んだから10往復してくださいっていうことでした。どういうこと？こう、そうだ、どうぞ。おお、すごい。わ、湯気すごいね。北海道といったらザンギ。うん、美味しい。めっちゃ美味しいわ。本当に揚げたてだね。うん、美味しい。衣がめっちゃサクサク。ちくわのチーズ、味噌べ揚げ。すごい、路面電車。はい、ということで2軒目の居酒屋行ってきました。2軒目の居酒屋めっちゃ美味しかったです。特にどれも美味しかったんですけど、なんかザンギね、めっちゃ美味しかったです。なんかいろんなお店でやっぱり味とか、食感とか違うと思うんですけど、本当にここのザンギは美味しかったので、ぜひ皆さんも2軒目の居酒屋行ってみてください。ということで北海道といったらの、スーパーマーケット、コンビニですね、のセイコーマートで、夜の、スイーツを買ってからホテルに戻りたいと思います。冬の札幌はこんな感じで地下を歩くのがおすすめです。全然温度が違うのでやっぱりあったかいですね。ここが地下で全部つながってて、 JR の札幌駅まで歩いていけます。トウキビもなんかこれ北海道のセイコーマートで買えるアイスです。北海道神宮に到着しました。結構雪が降っているんですけど、今帽子かぶって歩いてます。北海道神宮の様子は別の動画でね、上げてるので、詳しくはぜひそちらを見ていただきたいんですけど、私は北海道の札幌に来るたびに毎回北海道神宮に立ち寄ってます。ここでね、お参りするんですけど、今回はお参りしてそのまま御朱印帳を、2冊目購入したいと思います。もう1冊目使い切ってしまったので。北海道神宮って全部で4つかな門があるんですけど、ここが一番まっすぐなメインの門になります。そしてその真後ろに北海道神宮があります。この前ね、来た時閉まっちゃってたんですよね、ちょっと来るのが遅かったから。さすがにお湯じゃなかったです。手を清めてからお参りします。すごい雪がすごい。
ここは私が、お宮参りしたところです。お、すごい、いい、綺麗、雪景色だからなお綺麗。北海道はこんな感じで急にね、あの雪が降ることもあるので、ジャケットとかはこういう帽子あるのをおすすめします。本当は帽子とかね、傘とか持ってくる予定だったんですけど、ちょっと今回置いてきちゃったので、こういうジャケットフード付きのねものをおすすめします。ということで、御朱印帳を買いに行きたいと思います。こちらの中で御朱印を受け付けてもらえます。ちなみにこちらが私の持っている御朱印帳の、袋になります。で、令和4年の7月1日から冬をイメージした袋が開始ということで、新しいのが出てます。で、今回はこの右のね御朱印を購入したいと思います。はい、ということでこちら、北海道神宮の御朱印帳をいただきました。こちら冬バージョンということで、雪の結晶がついてます。後ろはこんな感じです。このゴールドがいいですね。こちらが北海道神宮の御朱印です。北海道神宮のすぐ横のところに、六花亭のお店があるんですけど、ここでしかね購入できない半岩様という、六花亭のお菓子があるということで、こちらを購入したいと思います。ここは北海道神宮の中にある、六花亭になります。はい、ありがとうございます。お餅だ。すごいね、あんこ、粒あん入ってんだもんね。あんこ粒あん、ハンガン様いただきます。わ、すごめっちゃもちもちしてる。中にこし粒あんが入ってます。食べ応えあるね、これ。すごいお餅が美味しい、もちもちだね。札幌駅のここの北海道四季マルシェ、ここのね、お土産屋さん種類いろいろあって、あの空港でお土産買う時間ない人はめちゃくちゃここで購入するのおすすめです。お土産屋さんはこんな感じで、ちょっと道幅狭いので混んでるとあれですけど、いろいろ売ってます。北海道のお土産といったら六花亭ですね。ここもそんなに種類は多くなさそうです。北海道陶器美味、これ期間限定なんですね。めっちゃ美味しそう、これ買って帰ろう。白い恋人も売ってます。この木花もめっちゃ美味しいのでおすすめです。期間限定があったりするんですけど、このいちご美味しそう。ホワイトチョコは前から、これもめっちゃ可愛い。お土産に喜ばれそうなサイズ感。このクラナマも美味しいのでおすすめです。私はホワイトチョコが好き。おなじみのブラックサンダー、いちご味が出てます。普段はこの白いブラックサンダー有名なので買って帰るんですけど、売ってないよね、空港にね。売ってなかった。前回ここで買ってよかったねって言ってたから。ポリのトウキビチョコも美味しいのでおすすめです。すごい、メープル味なんてあるんだ、知らなかった。これは定番だけど、この辺はロイズとか冷蔵商品のお土産がいろいろ売ってます。こんな感じでカレーもいっぱい売ってます。この間家でスープカレーじゃなくてカレーの食べ比べしたんですけど、それもめっちゃ良かったので、ここで自分のお気に入りカレー見つけるのもいいですね。見て、日課の絵が描いてある。夕張メロンジュース美味しそう。あと小樽ビール、白い恋人ビール、すごー、あれだ、森彦のコーヒー、トウキビ茶、ナポリ、ドガラナです。このコーヒーのパッケージめっちゃかわいい。北海道らしいコーヒーパッケージの、ドリップパックも売ってます。ミルクコーヒーかわいい。ルルルンの北海道限定ハスカップと蜂蜜、蜂蜜初めて見たな。これメロンだ、すごい。ラベンダー前からあるね、初めて見た。魚のやつとか、こんなピンバッジあるの、かわいい。シマエナガちゃん、軽いね、しかもなんかこのピンバッジ。
見て面白い。白い恋人のマグネットだって。面白い。何がいいかな。550円。この羊も可愛い。あ、それも可愛いと思ったよ、ね、ポテトヘッドみたい。ここの駅前のお土産屋さんの中で札幌農学校の焼きたてを食べれるお店があります。こんな感じで売ってます。ちなみにアイスクリームも売ってます。美味しそう。溶けて初めてで硬いね。硬いね、思ったより。うん、美味しい。濃厚だね。ね、濃厚だ。さすが北海道、うん、やっぱ濃厚って感じミルク、うん、ね。でもこれシェアでよかったかな、うん、ちょっと一人っ子は一人っ子は結構重いかも、うん、重いね。イエー、すごい並んでます。写真撮るのにクリスマスイチミュンヘンのだって。すごいね、人が。ストーレンのお店、へえ、すごい、すごいね、なんかね、めっちゃ混んでんね。おー、滑った、やば、足元滑る。あー、なるほど、こんな感じなんだ。へえ、めっちゃお店ある。ホットチョコワイン、ご飯がすごいいっぱいあるね。わあ、ここ超並んでる。今日の夜ご飯はこちらの松尾ジンギスカンです。いろんなところに店舗があるんですけど、こちらは前回も、撮影しましたということで、またこちらにお邪魔したいと思います。ここね、上着とかロッカーに入れられるのでめちゃくちゃいいんですよね。こんな感じで入れれます。それぞれじゃないの？こちらが特上ラムジンギスカンで赤身が多くて癖の少ないお肉です。こちらがラムジンギスカンで脂身が多くてジューシーなお肉です。こちらがマトンジンギスカンで親羊のお肉を使っておりまして、癖の旨みが特徴的なお肉です。こちらがラムハツジンギスカンで心臓のお肉を使っておりまして、プリプリとした食感が特徴的なお肉です。こちらがマトンロースジンギスカンで脂身と赤身のバランスの良いお肉です。こちらのお肉はあらかじめ味がついておりますので、タレをつけずにお召し上がりください。これがお肉の特徴らしいです。これは硬い。特上からいただきます。うん、美味しいじゃん。続いて赤身のラム、なんか味は一緒な気がするんだけど、あ、タレが一緒だから。確かにちょっと柔らかいかなって感じだね、特上ラーメンの方が。でもあんまりそんなに変わんない気はするけどね。続いてマトンいただきます。ちょっと硬いよね、筋が柔らかい、うん、そうだね、うん、やっぱり確かにちょっと硬い。でも硬くて食べられないってわけではないよね、うん、比べると。あ、もっと硬いよ、うん、こっちや。続いてロースのマトン、味付きロースのマトン、うん、が一番なんかスタンダードな、うん、食べやすいね。なんか一番食べやすい。ジンギスカンって感じだ。あ、そうね。すすきのに来ました。ここの日課の看板がめちゃくちゃ有名ですね。昔はここもっとシンプルな看板だったんですけど、今 LED ライトになってて、その詳細別の動画に載せてるのでぜひチェックしてみてください。ファーストラブでもロケ地になった札幌の駅前です。タクシーのシーンとか分かりますかね。小樽に到着です。小樽駅はこうやってランプがねあるんですよ。小樽駅の中に入ってる小樽鳴門屋のチキン買いました。ここ有名らしいです。いただきます。めっちゃジューシーだね。ザンギね。ザンギザンギ美味しい。ザンギここ本店じゃないんだわ。あ、そうなんだ、うん、三角市場に到着です。おー、カニが元気に動いてます。三角市場いつもこんな感じで超にぎわってます。海鮮がたくさん、大きい。誰？
なんだろうね、着物カレーの、すごいね、貝も大きい、ホタテだって、ね、ホタテ、ホタテすごい大きいね。こんな感じで三角市場の中ではご飯屋さんが入ってるので海鮮丼を食べることができます。ものによっては3000円ぐらいだけど、ウニとか6000円ぐらいします。通ります、先生、通ります。すごい、これ全部並んでるんだ、お店に。メニューはこんな感じです。親子丼ウニセットで3200円とかだって。はい、どうもありがとうございます。美味しそう、イクラとサーモン。あ、そう、ここ前来たとこだ。うん、ここのわがまま丼が作れるところ。へえ、超並んでる。ここは三角亭、ここも、ここはそんなにいないかな。ただいまの気温はマイナス3度です。うー、雪も降ってます。でもそんなになんか寒さ感じないんですよね、風がないからかな。道はね、別にこの辺は雪ないんですけど、こっちの方は積もってます。ここが有名なフォトスポットの一つ、旧手宮線って読むのかな。もう北海道の最初の鉄道ということで、こんな感じです。小樽運河に到着しました。こちら左手に見えるのが小樽運河です。そしてここの坂道がめちゃくちゃツルツルなので、冬用のブーツやっぱり必要ですね。ここは冬2月とかはなんか鎌倉みたいなのができて、なんかライトアップされます。ここのね、小樽運河のボートのオプショナルツアーも確かあった気がします。夜とかのがやっぱり綺麗な気はしますね。あ、クリスマスツリー、動いた。ホタルを観光するときは駅出たらまっすぐ進んで、そのままホタル運河の横を通って、ホタル運河の方に、ね、向かうのを進みます。そして横をずっと歩いていくと、ここの写真スポットの小樽運河に到着します。今ね、マイナス2.6度になってます。さっきマイナス3度だったけど、風が強いからちょっと寒さを感じます。こちらです、おなじみの小樽運河の景色でございます。毎度おなじみの北市ガラスにやってきました。ここのアイスがね、結構食べてる人います。中のカフェもすごい綺麗になりました。前こんなじゃなかったの。いつも行ってるカフェ超並んでます。やばい、この長蛇の列。普段も午前中に行くから全然並んでないんですけど、今日今お昼過ぎだから超並んでます。やばい。でもここのカフェ超おすすめなんですよね。毎回小樽来たら絶対入るんです。で、ここクリスマスの時期になるとクリスマスツリーが飾ってあったり、時間帯によってピアノの演奏あったりするので、すごくおすすめです。こちらが北市ガラスのカフェになります。見えますか、真ん中にクリスマスツリーがあります。今回はちょっと待つ時間がねないので、中に入って食べないんですけど、前回ここに立ち寄ってる動画があるので、詳細はぜひそちらをチェックしてみてください。北市ガラスはガラス細工だけじゃなくて、こういうねランプも売ってるんですよ。めっちゃ綺麗、ここ来るだけで楽しい。こんな感じでお香セットのねも売ってます。私はこのお皿を買いました。ここにもねたくさんお皿があるんですけど、私が購入したのはもう最後の1個で在庫なかったんです。で、あとはお香立てとしてこれも買いました。めっちゃ可愛いですよね、柄が。こ
この入れ物とも迷ったんですけど、中が見えないのでこうやって置いたらめっちゃ空いてる。今何時？3時半だからだ。イエーイ時間ずらすと、時間ずらすとここまで貸し切り状態だねこの時間にお昼もご飯も食べないもん。またまたやってきました、トッピーです。詳しくは別の動画をご覧ください。かわいいお茶のコップが、これもジャパン、かわいい。サーモンとマグロとトロタクです。カニです。これ何？イカ。イカ返却する。イカです。イクラも美味しそう。カニをいただきます。おいしい。美味しそう。エビの三種盛り、うん、ウニとホタテ。ホタテ美味しそう。時間ずらすのは縄じゃない、やっぱり、うん、駅前とか超並んでるらしいよ。何か駅札幌駅とか、ここのお寿司屋さん、ここのトロタクめっちゃ大きい、うん、太巻きみたいな、ね、ほんと太巻き、うんね、夕方になってきてだんだんライトアップしてこの辺が綺麗になってきました。夜もめっちゃ綺麗なので、時間ある人は札幌から小樽まで、特急乗ったら30分ぐらいで、各駅だと50分ぐらいなんですけど、日帰りで全然来れるのでぜひ来てみてください。新千歳空港に到着したので、今から夜ご飯の、ラーメンを食べに行ってきます。毎回空港に来たら、締めのラーメンをね食べに行くので、ここ北海道ラーメン道場で、ラーメン食べたいと思います。こんな感じでいろんな、ね、ラーメン屋さんがここに全部揃ってます。ここですね。毎回ここで私は食べてます。おすすめはいつも行くのはどこだっけな、あ、白樺山荘です。いつもここに行ってます。あ、ここもこの間スカイツリーで食べたんですけど美味しかったです。あ、雪あかりも有名ですよね。混んでる。このアジサイもケヤキも有名ですね。今回はこちらの雪あかりにします。何にしよう、バターコーンにしようかな。夜ご飯は、雪あかりの、バターコーンラーメンの味噌味ハーフを注文しました。美味しそう。いただきます。いただきます。コーンいっぱいだね。うん、美味しい。はい、待ってます。なんか味噌だけどすごいあっさりしてるね。うん、なんか麺は太麺でコシがあるからすごい札幌ラーメンって感じなんですけど、味はすごいあっさりしてるので、重いラーメン、なんか胃もたれしそうな感じのラーメンじゃないからすごい食べやすいです。ごちそうさまでした。めちゃくちゃあっさりでした。重い感じの味が好きな人は違うところに行くのをおすすめしますが、あっさりはここがおすすめです。ここがいつも注文する、アイスのお店です。夕張メロンが美味しいんですけど、今日はハスカップを頼みたいので別のお店に行ってきます。今回はこちらの東亜コーヒー館っていうのかな、ここの、ハスカップソフトを頼みたいと思います。こちらのハスカップミックスソフトを注文したいと思います。ハスカップとミックスを注文しました。それではいただきます。あんまり味わかんないんだけど、あ、なんかさっぱりすぎててあんまり味わかんないかも。なんかミックスにすると味わかんないけど、こっち側だけ食べたらうっすらもっと濃いと思った味。メロンの方が良かったかも。空港のアイスはやっぱり夕張メロンが
おすすめです。私ははい、ということで皆さん北海道の Vlog はいかがでしたでしょうか。今回2泊3日だったんですけど、もともと親戚の集まりということで今回は北海道に来たのであんまり旅の、あの様子とか観光地をお届けできなかったんですけど、できる限りあのグルメだったりとかはあの撮影できたので北海道エクサイの参考にしていただければと思います。まあ、北海道は何回も来てるので今までも過去の動画を6、7本ぐらい上げてるのであの詳しくあのお店とかを見たい方はぜひそちらの動画もチェックしてみてください。ということで最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。今回の動画がいいと思っていただけたらチャンネル登録、高評価どうぞよろしくお願いいたします。コメントもお待ちしております。ではまた次の動画でお会いしましょう。またねー。